積極的な攻めと、はい、技の数と、はい、それからさらに UFO の方は場外注意があります。ありますね。こういったことがやっぱり判定材料になっています。はい、これで日本が3勝目を挙げまして、この準決勝 UFO との対戦勝ちを決めました。最後大将戦は田中雅彦対夜型の対戦です。この UFO っていうのは空手始めたのは非常に古いんですよね。はい、もうヨーロッパのイギリスやドイツと変わりないですから、特にこの UFO とこのヨルガ選手というのは、はい、やっぱり名選手です。で兄弟ともにですね、はい、非常に ベテランで、はい、今3段4段です。でやはり同じようにお医者さんなんです。ドクターなんです、はい、なかなか熱心に空手やってます、はい、そうしますと田中選手としてもそう簡単には攻められませんか。はい、ただ田中君のこの左足右足特に前足でもって思い切ってスナップを利かせて蹴るというふうなですね、はい、まあ得意技がありますから、はい、ちょっとこれ早い今の矢もいいかと思います。上段への突きですね。蹴りと蹴りからの突きですね。はい、この辺の、はい、また突き、いや蹴りです。蹴りの今ですね、はい、左足を後ろに下げながら、はい、体をかわしながら右足で持って、はい、前で持って、はい、回して、これで合わせて1本、田中、夜間を破りました。日本は